魔法の言葉。努力は必ず報われる。もし報われない努力があるのならば、それはまだ努力と呼べない。王貞治、プロ野球選手。1勝も100勝もいっぱいの価値を知る者が強い。野村克也、プロ野球選手、監督。僕は天才じゃない。人より長くボールを蹴っているだけだ。本田圭佑、プロサッカー選手。壁というのはできる人にしかやってこない。だから壁があるときはチャンスだと思っている。イチロー、プロ野球選手。苦しいときこそ顔を上げろ。下を向いている暇はない。長友佑都、プロサッカー選手。夢を叶えるためには今日を全力で生きるしかない。内村航平、体操選手。才能は開花させるもの、努力は実らせるもの。今日から自由に生きよう。